皆さんこんにちは。今日はインターネットで自動ダウン構築ができてしまうノウハウ、これをご紹介したいと思います。ネットワークビジネスでは知り合いを20人誘ってもやるのはたった1人だけ。19人からはボロクソに言われ、あいつはまた変なことをやりだした、あいつから電話があったら気をつけろよと言い聞かされ、仲間を失う信用に傷がつきます。だから多くの人がネットワークは長続きせず、途中で脱落してしまう人が非常に多いのでということです。あなたはそんな経験はないですか？こんな経験はありませんか？これまではあなたは多くの時間とお金をかけて先輩の言う通りやってもそう簡単にできないのではありませんか？アップの方からは、あなたは友達をセミナーに連れて行くだけ、何のセミナーなのかは詳しく言わずに連れてきて、セミナーとアップの方に喋ってもらえばすぐ決まるからと言われるけど、セミナー会場に連れて行くだけでも一苦労ではありませんか？連れて行ってもすぐにはなかなか友人は OK と言ってくれず、その後のフォローも結構時間とお金がかかって大変。そんなあなたに MLM のダウンを自動的に作れるシステムができました。集客はインターネットでプロが作った内容をあなたがやっている Facebook、Twitter、ブログなどにバナー広告を貼り付ける。それを多くの友達にその動画の URL を教えるだけ。MLM のセミナーはあなたが会場に同行せずとも、倍率がすごいプロのセミナーの動画を見てもらう。興味を持った見込み客の友人は相談、質問、あるいは一番難しいクロージングまでもプロの講師が全てやってくれます。他人を決めたらあなたのダウンに自動的になります。そんな素晴らしいシステムに興味のある方は鍵のアドレスをクリックしてください。あなたの次の行動をお待ちしています。ありがとうございます。